NTBA38 期田中正明です。でまあ、ジャパンオープンは僕も意外と、愛しとよく、3位とか、決勝会場で何回か使わせてもらったりして、まあ、すごく印象、相性のいい大会になってます。まあ、思い出としては、まあ、エフレンさんと、エフレン・レイズプロと、2005年ですかね、ベスト4で当たった時、まあ、すごく緊張して、まあ、すごくいい勝負させてもらったんですけど、まあ、結果負けてしまいました。その思い入れがすごいありますね。まあ、意気込みは、まあ、やっぱり何としても最終日ベスト16残って、ニューピアホールで、戦いたいと思います。まあ、まあ、決勝残れるかは分からないですけど、まあ、決勝残れば、まあ、皆さんの目の前で存分に僕の、テクニックなど、アピールしていきたいと思います。ありがとうございます。